11月17日から滋賀の木下寛成アイスアリーナで開催される全日本ジュニア選手権、頂点を目指し乱戦が予想される男子シングル、そして打倒島田麻央選手で挑むであろう女子シングル、そしてサエルカやサラアツラカップル競技もと、ファンの方々の期待が高まっています。シニアよりも先に行われていたジュニアグランプリ大会では、日本代表という重責を背負いながらも自由にのびのびと世界を舞台に素晴らしい演技を見せてくれた若き選手たち、男子は中田理央選手が、女子は島田選手をはじめ3選手が12月のファイナル進出を決めています。今年の全日本ジュニアには男子シングルに29選手がエントリー、今シーズンのジュニアグランプリファイナルへ首位通過となっている中田選手をはじめ、海老原大也選手や柿内晴選手ら実力がありながらも、惜しくもファイナルを逃した選手たちがひしめき合っています。中でも昨シーズンジュニアグランプリファイナルに出場していた中村俊輔選手に大きな注目が集まっているようで、大阪で開催された日本大会ではフリーでミスが相次いでいましたが、その後の西日本選手権では見事優勝し、勢いに乗っているようです。そして世界でも層が厚すぎて注目を集め続けている日本の女子シングルに挟10選手が参戦。中でも昨シーズンから出場大会全勝と敵なしとなっている無敗の女王島田選手の成長に大きな期待が寄せられており、今大会においても台風の目となることは間違いありません。そこに挑んでいくのが中井亜美選手や上園玲奈選手、芝山あゆみ選手、高木陽選手らといった世界でも大活躍している選手たち。そしてそこに横槍を入れようとしているのが、昨シーズンまでペアとの二刀流で大活躍していた村上春奈選手となっており、女子の熱い戦いにも注目が。そしてカップル競技も大注目となっており、ペアには今年結成したばかりの清水さえ選手と本田ルーカス剛選手のサエルカペアが参戦。一組のみのエントリーとなっていますが、それぞれシングルには出場せずペアに集中するようで、その成長した姿が見どころとなっています。またアイスダンスには二組がエントリー。中でも今シーズン結成したてにもかかわらず、アイスダンスの聖地とも言われるモントリオールを練習拠点にする岸本沙羅選手と田村敦彦選手のサラアツカップルに注目が集まっており、脳震盪も回復したようで参加と見られています。そんな見どころ満載となっている今大会を週末に控え、ファンの方々からはミスが命取りの混戦模様だけどベストな演技を期待してます、出場する選手の皆さん、ベストな演技を目指して全日本ジュニア頑張ってください、などといった期待の声が寄せられています。なお、17日夜からはアイスダンスとペア、そして18日には男女シングルの競技がスタートし、大会の様子は FOD プレミアムで全日程放送されることとなっています。詳細をご覧になりたい方は、説明欄の URL からどうぞ。出場する選手の皆さん、ベストな演技を目指して全日本ジュニア頑張ってください。今週末はいよいよは全日本ジュニア、男子はミスが命取りの混戦模様だけど、みんなのベストな演技を期待してます。全日本ジュニアは男子も熱そうだ、個人的にシュンシュンに頑張ってほしい。西日本もレイクカップも優勝の中村選手、調子は良さそうなので乱戦を勝ち抜けるかな。今年は絶対優勝したいという俊介くん、
ジュニアグランプリでの悔しい思いもそこに全部ぶつけて、西日本大会の勢いそのままに優勝しちゃってください。女子の東西大会を勝ち抜いてきた選手の熱い戦いが見られるかと思うと上がってくる。女子はどれだけ真央様に挑めるかかな。みんな実力は高いし、ミス一つで順位の変動も大きそうだ。胃が痛い。個人的に村上春菜ちゃんのスケートが大好きなので期待しています。全日本ジュニアでもジャンプのかっ飛び感と着氷のふんわり感を見せてほしい。今大会の島田選手に抱く期待が膨れ上がりすぎてやばいんですけど。島田真央選手が全日本ジュニアに向けてどれだけ仕上げているのか楽しみです。また圧巻の優勝をさらっていくのか。もはや真央様が優勝できない試合は全日本くらいしかなさそうだし、その全日本でもワンチャンシニア相手に真央様が優勝しちゃいそうでやばい。全日本ジュニアでもサエルカのペアエレメントを磨いて進化する姿を期待します。2人は大技系の向上はこれからだと思うので、焦らず今の自分たちを見せてもらいたい。スケーティングや所作が綺麗なんだよね。サエルカは東日本選手権で初々しくて爽やかな演技だった。ルーカス君のコメントも男前で全日本も楽しみすぎる。サラアーツのミスターロボットの振り付けもダンスも最高なんだよね。サラアスは全日本ジュニアに出れるんだね。医師から OK は出たってことなのかな。でも無理しないでくださいね。新しいカップルやペアの演技を見てると、最後までミスなく怪我なく滑り切ってという気持ちが強くなってしまって、画面に近づきすぎるのは私だけ。